まだまだなんです。まだまだやらなきゃいけない声が、課題があります。お願いします。本当に降りましたね。皆さんご苦労様です。今、政治が少しずつ、しかし着実に大きく変わろうとしております。心を一つにして短期決戦頑張っていこうではありませんか。これが雪国の現状なんです。我々にとって日常なんです。必ず国会に戻ってみせます。うねりのような力を皆さんと共に2月8日必ず拳を天に突き上げられるように頑張ってまいります。